どうもショッピンです。今回も動画をご覧いただきありがとうございます。この動画を見ている人の中で、ああ無駄遣いしたなーって思う経験ありますでしょうか。あとはなんでこれ買ったんだろうって思っちゃってる人いるでしょうか。そう、僕もですね、会社員の時はそんな無駄遣いしかしてなかったと思いますし、ミニマリズムなライフスタイルを送るようになってからも、あれ失敗したなって思う経験いっぱいあります。なのでその中で今回はその無駄遣いしちゃったなって個人的に思っているものトップ5ですね、トップ5をシェアしていこうと思います。ちょっとカンペ見ながら失礼します。今回はこの動画を見ている人の反面教師にしてくれればいいなというふうに思って、はい、それシェアしていきたいと思います。まず一つ目はつい最近の出来事なんですけども、こちらの、掃除機です。はい、これは正直買って失敗したなと思っているものです。無駄遣いしちゃったなって思うものです。なんで無駄遣いしたのかって思うかっていうと、この物件に引っ越しをしてきてすぐに掃除道具を揃えなきゃいけないっていう風になったんです。で、いろいろこう最初はルンバを買おうと思ってたんです。ルンバを買おうと思ってたんですけども、正直この広さを掃除できるかどうかっていうのがちょっと怪しかったんですね。あとはこういう廊下に入ってでもちゃんと掃除できるのかっていうのがちょっと怪しかったので、しかも10万円ぐらいするじゃないですか、ルンバって最新のやつって。なので10万円をそんな簡単にポーンって払えるかって言われたら、もう3ヶ月待ってっていう感じだったので、いろいろ悩んでました。でもこの物件に引っ越しをしてきて、すぐにやっぱ掃除をしたいなーっていうふうになったんですよね。そうで、ルンバを買うかどうかって言われたらまだ迷ってるし、ということで一応暫定的にですね、このニトリさんでこの掃除機を買ったんです。形もスタイリッシュだし、なんならルンバで掃除するよりも自分の手でやった方が時間を早くできるんじゃないかと思って、まあ、これ買ったんですね。で、買ったらですね、ゴミのやつが全然なんですよ。そう、もっとちゃんと下に綺麗に溜まってパコッて外してペッて捨てられればいいなっていうふうに思ったんですけども、全然この何て言うんでしょう、吸ってからのゴミのこの溜まり具合がめちゃくちゃめんどくさいんですよね。全然性能が良くなくてですね、なのでこれは買って後悔して、まあちょっと無駄遣いしちゃったなと思うものです。2つ目に Kindle Unlimited っていう Amazon さんから出ている月額980円ぐらいの、まあ、サブスクです。定額サービスです。で、僕はそれまで紙媒体読んでいたんですけども、ちょうどその時 Kindle の書籍をたくさん読み始めた時だったんです。ここに1500円とか1000円とか払っていたものが980円で読み放題だったら絶対お得じゃんと思って、それを登録したんです。で、1年間使って、まあ少なく見積もって30冊紙媒体も含めて読んだと思うんですけど、その30冊のうち Kindle Unlimited さんを通して読んだ本は何冊あるかと聞かれると、多分3冊ぐらいだと思います。はい、もう全然 Kindle Unlimited さんから読まなかったですね。僕が読むジャンルっていうのはビジネス書だったり、ちょっとした近代史、歴史とか経済とか教育とか、まあ自己啓発とか、そこら辺なんです。例えば10秒撃金鉄っていう本があって、まあこれ勧めてもらったので、まあ、買おうとしたんですけども、これはアンリミテッドにはなかったです。 Kindle ではあるんですけど、アンリミテッドではないということで、と思って、まあ今あるかもしれないですけども、その時はなかったんですね。で、と思って、まあそんなんがいっぱいありました。ということで、これは本当に買って後悔しました。で、3つ目に安かろう悪かろう商品なんですけども、特に僕が後悔したアイテムっていうのはやっぱ100均アイテムが多かったです。もう実際に今断捨離してしまって手元にはないのでお見せすることはできないんですけども、100均グッズで残ってるものって今ないですね。突っ張り棒ぐらいじゃないですか。掃除道具だったり、あとは台所用具っていうのは100均で揃えてたと思います。でもやっぱあんま性能が良くなかったり、すぐダメになっちゃったり、あとは見た目もそんなに、まあ、チープなんでワクワクしなかったりとかですね。なので結局今この物件に引っ越す前にもうどんどん断捨離していったんですけども、もう100均で買ったものっていうのは漏れなく断捨離をしたと思います。ただ突っ張り棒に関しては、洗濯物だったりいろいろこう収納する時に役立ったので、そう、突っ張り棒とかっていうのは今でも持ってきてますけども、それ以外は
本当になんか買って無駄だったなっていうふうに思います。今は100均じゃなくてロフトだったり東急ハンズだったりニトリだったり コストコだったりっていうところで買える、そういうアイテムを買ってます。で4つ目に飲み会です。で飲み会の中でも特に愚痴大会だったり傷の舐め合いだったり慣れ合いのための飲み会ってあると思うんですよ。だいたいこう愚痴大会が始まっちゃったりとか、あとはなんか忙しい自慢が始まったりとかですね、そう俺こんだけ頑張ってるんだよ自慢、意識高い系なトークが始まってですね、そう、まあ、意味ないなーなんていうふうに思うわけですね。そのお金を払ってその気持ちがいいとかなんか学びがあればいいですけども、特にないっていう飲み会がすごい多くてですね、なので飲み会無駄だなって思いました。お金も無駄だし時間も無駄だなっていうふうに思いました。でも逆に自分が尊敬している人との飲み会だったり、あとは同じ方向に向かって頑張っている仲間との情報交換のための飲み会とかですね、腹割って話して情報交換をしたりとか励まし合ったりっていう飲み会はめちゃくちゃ大好きなので、なのでそういった飲み会には最近行くようにしてたりとか、あとは自分で主催するようにしてます。で5つ目なんですけども、コンビニだったりスーパーでついつい買ってしまう甘いもの、お菓子ですね。はい、これはもう無駄だなって思います。全然健康にもならないし、むしろ健康を害す食べ物なので無駄だなって思ってるんですけども、あの何でしょう、現在進行形で僕は無駄だなと思いながら甘いものだったりお菓子を買って食べてるっていう状況ですね。はい、なんかすごい矛盾してるんですけども、お金を払って自分の健康を害すってどういう意味だっていう感じがするんですけども、めちゃくちゃ無駄じゃないか、矛盾してるしって思うわけなんですけども、ただ現在進行形で僕はやっぱ甘いものが好きですし、血糖値が上がって、まあ言っちゃえばちょっとハイな気分になりますし、そうなので甘いものはやめられないですね、僕の中では。そうなので無駄だなって思いながらも買ってるっていう唯一のものです。はい、皆さんどうでしょうか、甘いものってな感じで5つ挙げてみましたけども、この無駄の共通点って何かなって考えてみました。そしたら、2つぐらいあったんですけども、1つが妥協で買ったものです。そう、ワクワクしせずにこれがいいっていうんじゃなくて、まあ100均でいいかみたいな、あと安くなるからいいかって言って使ったものはやっぱ安かろう悪かろうじゃないですけども、ワクワクしなくてすぐにやっぱ手放しちゃいますね。そう、愛着もないのですぐに手放しちゃうのかなっていうふうに思います。そうで、あと2つ目なんですけども、あの悩まずに買ったっていうものですね。あらかじめこういうものが欲しいんだよねっていうのを常に考えていて、である時あってきてくってあるって言ったら、その店頭にあって、ああったこれだっていうのは、それは運命な出会いだと思うんです。衝動買いとはまた違うと思うんです。でも何も考えずにこうお店をてくてくって歩いてて、あ可愛いじゃんとかですね、なんかあこれ便利そうだな買ってみるかって言って衝動的に買ったものっていうのは結局使わなかったりとか、あとはなんかちょっと不満な点があって使わなくなってった、僕はそのパターンがすごく多かったです。はい、なのでそういった妥協して買った、あとは特に考えずに買ったものっていうのは無駄遣いだったなって思って後悔するパターンなのかなっていうふうに思ってます。はいはい、という感じでシェアしましたけども、いかがだったでしょうか。他にもこれ無駄だったなって個人的に思うアイテムとかですね、これは無駄だったのでおすすめしませんっていうものがありましたら、ぜひコメント欄に書いてくれたら嬉しいです。はい、ということで今回も動画をご覧いただきありがとうございました。この動画を撮影する前に歯医者に行ったんです。で、歯医者に行って汚れを取ってもらったんですけども、なんて言うでしょう、もう歯茎という歯茎を痛めつけられて血がめっちゃ出たんですよ。で、今でも歯茎全部痛くてですね、拷問受けた後のような感じがするんですよ。歯茎が全部痛いんですよ。で、今ちょっとまだ血が滲んでるような状態なんですね。で、その状態で喋ったので、もしかしたら顔が引きずってるところもあったと思うんです。そう、でもあの僕が喋りたいネタっていうのは、あの気持ちを乗せて全部言えたかなというふうに思いますので、そう、あとは顔にその口が痛いっていうのが滲み出てなければいいんですけどもっていう感じですね。はい、個人的なお話でした。